これだ、寒さどうですか、楽になってきましたか。楽になってきました。あ、よかった。まあ、やっぱり最初は冷たいですね。うん、冷たいですね。足も左の方が張ってます。あ、そうですね、若干、うん、左の方が変わらないです。私やっぱ左の方が、うん、なんか辛く感じてたんですけど。ああ、はい、全然硬かったです、左の方が。ただ割とほぐれてきたので、今だとそこまで大きな差はないんですけど、最初の段階で比べると、はい。指先が特にね、冷たいですね。右足は足首そんなないですね。そうじゃないですよね、うん、結構全然違う。足首も詰まってる感じありますね。あ、痛い。すいません。この差が大きいかもしれないですね。同じように小指を、指先はね、すごい冷たいからどっちもだと思います。
持ちいいです。あ、よかったです。多分こっちの方が痛くなく受けられますよね、うんうんうん、そんな感じです、そんな感じです。爪が痛いですね。出ますね。すいません。すごい痛いですよね。ま、あの爪には左ほどではないんですけど、やっぱり硬いは硬いですよね。右もあの足首もちょっと硬さありますし、うん。癖としてこうなってしまってるのですね。あ、そうだ、うん、まあ、なかなかどうしてもそういう風になりがちなんですけど、そうすると結果的にこっち側張りますので、どうしても。確かに、うん、今やら言われて初めて気づきました。そうそうそう、ちょっとね、今日ルナさん足あの最初に寝られた時に足開く感じで寝てたので、やっぱこう外ももが張ってる状態、外側がちょっと重心来てしまってたんだと思うんですね。私も疲れてくると、やっぱりこう体の中心線が弱くなって、筋肉がこうしっかり保てない感じになって、どうしてもこう開くような骨盤とかもこう開いた傾向になってしまうので。やっぱりその1日の活動時間が長いと、ずっとこう筋肉を使ってキープするっていうのが無理になってくるので、少しやっぱりこうや筋肉を休ませたいっていうことで、骨や靭帯に負担がかかるような。そうなんです。ちょっとそのさっき言ったような重心をかけるとかっていうことが増えてしまって、なんかこう無理が出てしまうんですよね。歪めやすいんですよね。わあ、痛い。最初よりもね、はっきり流れが良くなってきた分より痛いかもです。びっくりした。あ、痛いですね。すいませんね。笑っちゃった。でも少しね、足首も緩んできて、うん、この可動域出てきてると思うんですね。何を意識して生活すればいいのでしょうか。いやただもうどうしてももうね、そのもう物理的にもう本当に何だろう、余裕がないじゃないですか。時間もない、忙しいっていう中で意識できないですよね。そこまで回らないです。そうですよね。多分普段の中でどうこうっていうのはもう無理だと思うんですよね。多分普通にある程度は気遣ってらっしゃると思いますし、それでもまあまあやっぱり休んでる時間が少ないからとかいう本当にしょうがないところだと思うので、今は
こういうやれる時に人にやってもらうっていう形が一番無理がないんじゃないでしょうかね。私あんまり、うわーちょっと待ってくださいね、今食べれる余裕がない。はいはいはい。そうそう、うわー、ね、なんか、はい、あんまり眠くなることないんですけど、はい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 、眠くなってます、すごい、ね、うん、だって今日はお顔はやっぱり疲れてましたし、クマとかがすぐ出やすいので、はいはいはい、まぶたがね、重たかったですもんね、最初に。もう最初からちょっとね、あのパッチリって感じではなくて、あ、ちょっと疲れたなってお顔だったから。でもこう今、張りと柔らかさが出てきたので、うん、ちょっとね、大変でしたけどね、道のりが。結構今だとこう自然と足もまっすぐになってるので閉じやすいというか、こう最初変にこう開いちゃう感じがあったんですよ。今だってさっき、はい、そのさっき今やられた感じが不自然な感覚しました、はいはいはい、そうですよね、はい、でもまだまだ痛い。あの裏がやばいですね。もう本当に多分もともと足むくみだとかっておっしゃってたじゃないですか、うんうん、で、 あのでもそれが分かんなくなっちゃうぐらいも肩が凝ったりとかしてるっていうことだったんだと思うんですね。どこなの、首肩、首肩が特に首肩、はい、足はどうなんだろう、でも、はい、長く来てないので。まあそうですよね。だから結構ここがもうかなり硬さが強いのでちょっと取りづらい、ね、あの根深いものになってしまってる感はありますね。この長いことっていうかね、この1ヶ月2ヶ月全然こうリラックスができてないというような状態ですので、体もちょっと力が抜けにくくなってしまっていて、ね、
かくありましたね、うん、こう、あ、色味も赤みがさして人間らしい、はい柔らかな感じですね、スムーズな、はい、状態になってますね。全然違いますもんね。違いますどうしてもこう、こういう沈む感じっていうかね、なかったですよね。カチッって固まってて痛そうだったので。最初より、ね、全然良さそう。あ、色味も本当透明感が、はい、白くなりましたね。ですよね、元気だったら楽しくいけるのにって、うんうん、まあ楽しいは楽しいけど、やっぱりちょっとね、それこそフローリングで寝ちゃうっていう、ね、大変なことになってたし、うん、やっぱりそれはね、朝起きたら体痛いですよね、それだと。これはだって、パーセント発揮できなくなっちゃいます、ね、できなくなっちゃう、そうそう。それだとなんかやっぱりだんだんね、勢いがなくなっちゃうっていうか、疲れが溜まっちゃいますよね。あ、だいぶ本当すごい違うと思います。ご自身でだとどうしてもこう冷たくなってしまいますよね。余分な水分がある状態になるので、ふくらはぎ見ていただくといいかもしれない。眩しいすいません。ちょっと確認、触ったりちょっと見ていただいて。でも分かりますよ。はい。あ、柔らかくなってる、ね、色味もすごく明るくなってる、なっていますよね。あの、はい、赤がプラスされてますね。そうそうそう、色味にね、はい、はい、これが書いてます。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。See you.